皆様こんにちは。ビューティーアンバサダー光代のレディーラックセブン幸運の女神へようこそ。冒頭ですね、恒例なんですけれども、ちょっと注意事項だけ、お知らせいたしますね。このお部屋です。コロナ対策につきましてなんですけれども、演者スタッフの検温を行っております。換気も50分に1回行っています。そして番組入れ替え時、スタジオ内すべて消毒をしています。安心してご覧いただければと思います。私たち今マスクしてないんですけど、皆様安心してご視聴くださいませ。それと、もう一つなんですけど、番組の中でですね、もしねご質問とかありましたら、こちらツイッターまで、ぜひお寄せください。はい。今日も皆様ね、ようこそおいでくださいました。今日はですね、ゲストはですね、素敵なゲストにおいでいただけるんですけど、おいでいただいてるんですけど、私のね、実は大学時代の友人の、方においでいただいてます。ご紹介させていただきますね。青山宝飾オーナーで、そしてジュエリーコンサルタントでもいらっしゃる、青山陽子さんです。ようこそおいでくださいました。陽子ちゃん、陽子さん、今日はねジュエリーの素敵なお話をね、皆さんにたくさんお届けしてくださるはずですのでね、ぜひ楽しみに聞いてくださいね。はい、よろしくお願いします。では陽子ちゃん、早速お願いします。はい、よろしくお願いいたします。ご紹介いただきました青山でございます。私は、今現在港区の東麻布というところに青山宝飾というジュエリーの店舗を構えてまして、ご案内をしております。もともと道夫さんと一緒の大学に通っていて、その後に大手のジュエリーブランドで約10年間販売のお仕事に携わりまして、はい、でその後現在の店舗を構えて仕事をしております。もともとですね、私ジュエリーとの出会いといいますかね、きっかけというのは、私高校終わった時にですね、私の母が一緒にねピアスを開けないかってお母様とね、はい、突然言われたんですね。はいはい、うちの母はもともとどちらかというとこう男勝りで仕事をバリバリやるような、はい、あまりこうお化粧もちゃんとしなかったような、そんなボイシュな母だったんですけれども、うん、一緒にピアスを、開けようっていうふうに言われましてね。で私はどちらかというと、はい、小さい頃から引っ込み思案のちょっとこうなんていうのかな、おとなしい子だったので、今引っ込み思案って言った？そうなんです。昔はそんな感じの子だったんですけれども、突然そう言われて、でも私ねピアス開けてみようってその時思ったんですね。はい、で当時は、はい、今の方は想像つかないかもしれないんですけれども、うん、親からもらった体に傷をつけるなんて言われましたよね。ピアス開けるとね、うん、はい、ちょっとそういったような言われ方をしているような感じで、私の友達はみんなびっくりしたんですね。陽子ちゃんがピアス開けたってでもそれが私にとって、はい、女子校から共学の大学に行って友達もいなくて、すごくこう不安だった時に母と開けたピアスが、その時にこう勇気の源になったっていうかね、すごく心がこう励まされたっていう記憶がずっとあって、はい、ジュエリーって不思議だな、はいはい、で節目節目で母が小さいけれども本物のリングだったりペンダントだったりっていうのを二十歳の時とかね送ってくれて、それがやっぱり私にとってとってもとっても大事な自分のお守りになったので、そういったものに携わる仕事がしたいなと思って。で実は、はい、ジュエリーの仕事を選んだんですね。一生続けられる仕事がしたいなと思って、今でも、はい、大好きなジュエリーに携わる仕事ができて幸せだなというふうに思って、はい、日々過ごしております。そうだったんですね。はい、じゃあ陽子ちゃんさ、就職活動の時は、はい、じゃ あんまり悩まなかった？もうあまり悩まなかったんです。そうだったんね。はい、割と就職活動はね恵まれてるね、うん、バブルの真っ只中だったの で、はい、本当でしたね、恵まれていた時でしたけれども、はい、もうここにしようと思って、もうその日のうちに、うん、お返事をいただいて、もうすぐ就職活動ストップしてっていうような、すごい迷わなかったんですよね。そうだったんだ。でもその時に、はい、やっぱりとてもお客様にも恵まれたり、とても素晴らしい商品にも恵まれたりして、はい、その時の経験が今にとても生かされています。はい、やっぱり知識もない若い販売員だったのでね、はい、お客様にいろんなことを
と教えていただいて、ね、それが本当に私にとっての今の支えになっています、はい、ただどうしてもね、はい、大手のブランドの店舗にいるとお客様とも親しくなったり、はい、それからお悩みを聞くにつれてどうしても対応できないことってできてくるんですよね、はいはいはい、お直しをさせていただくだったりコーディネートのご相談に乗ったり、はい、やっぱり自社のブランドが中心のご案内になってくるので難しいなと思う部分があって、はい、それで退職して、はい、現在の店舗を構えるに至りました、はい、今ね、はい、ご案内の風景だったりあと私鑑定士の資格も在職中に取らせていただいたので、はい、宝石の魅力もね、はい、とても感じながら仕事をさせていただきました。本当ですね、はい、今、すごく恵まれた環境でね仕事をさせていただいています、はい、女性ジュエラーのネットワークを実は2019年に、はい、ウーマンジュエラーズジャパンというネットワークを、ね、仲間と立ち上げたんですね、はい、女性目線でジュエリーの魅力とか、うん、それからもたらす効果を皆さんにお伝えしたいなっていう、はい、同じ志を持った主に女性のジュエラーを中心に全国、はい、本当に、ジュエリーに携わるデザイナーさんだったり、はい、職人さんだったり販売員の方だったりをつないで勉強会とかイベントを、はい、させていただいてます。今ちょっとその写真なんかもね、はい、写ってますね、写ってますけれどもコロナ禍がちょうどスタートしてしまったのでリアルなイベントがなかなか開けなかったんですけれども、はい、オンラインで皆様でセミナーを開いたり、はい、それから勉強会をしたりということで、はい、今でも月に1回は活動をさせていただいてます。そうなんですね、はい、あとちょっと下にあるのがねリアルのセミナー風景なんですけれども、はい、これもオンライン前コロナ前のセミナーなんですけれどもね、はい、できるだけ似合うジュエリーをお客様に選べるように、うん、そのテクニックなんかをお伝えしたいと思って、はい、カラー診断とか骨格診断なんかをこう取り入れて、はい、自分に似合うジュエリーを選びましょうっていうようなセミナーも定期的にさせていただいてました。それを、似合うジュエリーが分かったらそれを実際に自分で作ってみましょうっていうワークショップなどもとても人気のセミナーだったんですが、今はまたオンラインで中心にね、はい、自分に似合うジュエリーってどんなものっていうセミナーなんかも定期的に配信をさせていただいています、はい、プライベートでは私大の猫好きで、はい、映ってる、はい、今抱っこしているのがねラピスというかわいい猫なんですけれどもね、はい、ちょうど10歳になる猫2匹震災の後に、はい、被災地から仙台と福島から2匹の猫を引き取りまして、今その猫たちと暮らしております。ねえかわいい、はい、ありがとうございますはい、で今ちょっと店舗の写真写ってます。こう住宅街の中にあるちょっとねカフェのようなね落ち着いたこじんまりとした店舗なんですけれどもね、ご近所の方がワンちゃんのお散歩の途中にお茶飲みに寄ってくださったりとか、オープン当初から、はい、基本的には予約制でご案内をさせていただいていて、もうゆっくり座りながらお客様の、お好みだったりライフスタイルだったり、はい、お悩みだったりをじっくりお時間をかけて聞くような店舗スタイルを取らせていただいております、ね、東京タワーがねすぐ近くそうなんです、ね、見えるのよね、はい、から徒歩10分かからないぐらいかな、そう、はい、すごい素敵なところです。ありがとうございます。それと、ね、私も何度かね、はい、陽子ちゃんのお店にお邪魔させてもらってるんですけども、はい、入った瞬間すっごいいい香りがしてね、いつもね癒される空間なんでぜひね皆様ね、はい、遊びに行ってくださいね、ぜひ、はい、素敵な空間ですよ。思います、ありがとうございます。はい、はい、でね、今日はお呼びいただいてどんなお話をしようかなっていうふうに思ったんですけれども、はい、光代さんね、はい、そろそろそもそもね、はい、人はなぜジュエリーをつけるのかって考えたことってありますか？ジュエリーつけるのはちょっと寂しい自分に演出をしてもらいたい時かな。やっぱりね、はい、ジュエリーをつけるってちょっとこうパワーが出るというか、なるほど、モチベーション上がったりっていうことないですか？はい、確かにそうですね、やっぱり気持ちもアップするっていうこともあるし、はい、もともとね、じゃあ、どれぐらいの歴史があるかといいますと、はい、ジュエリーって
て、実は宝石という観点からするともっともっとあの遡るんですけれどもね、うん、今絵にあるように例えばあのダイヤモンド、一番身近な宝石であるダイヤモンドというものも、うん、はい、あの一番新しいもので約10億年経つ。10億、想像つかないです、ね、10億、はい、地球ができたのがもう40数億年前ですよね、はい、もうあの古いものだと40億年ぐらい前に地球の奥底でできたと言われてるんですね。でそれがあの人の、まあ、昔のね私たちの祖先の手に、はい、まあ、石器時代かな、はい、例えば、綺麗な硬いキラキラした石があったとして、それをもし狩りに使ったりしたら、はい、きっと古代の人もあのそれをお守りとして持ち歩いたんじゃないかななんて私は想像するんですけれども、あの装身具として人が手を加えて加工した、はい、装身具としての歴史って約7000年になります、はい、ものすごい遡りますよ ね、 本当ですね。アンティークと言われるものが100年ぐらい前からのものですから、もう遥か遥かそのそれよりも遡る時からジュエリーって存在していたんですね。っていうことは、はい、例えばおしゃれとか、うん、それから金銭的な価値なんかの、うん、そういった観念がない時から、うん、はい、実はそういった装身具って身につけられていたっていうことは、はい、おそらくもっともっと今よりもジュエリーって身近な本能的なもので、うん、自分が必要としたいだったり、はい、あとはその魔除け的な意味だったりね、お守りだったりということことを考えると、うん、もっともっとあの生活に根ざした身近なものだったんじゃないかなというふうに思います、うん、はい、ではね、はい、あのじゃあ現代7000年経って、はい、現代においてジュエリーってどんな存在なんだろうっていうふうに思うんですね、はい、すごい興味ありますここ、うん、はい、ね、うん、あのまあ、どんなこと、どんな存在が、どんな意味があってジュエリーを身につけているかというのを考えた時に、はい、私はね、あの、さまざまなつながりを感じることができるものなんじゃないかなっていうふうに思うんですね。例えばね、はい、三井さん、あの私の方に前何年か前にね、そう、はい、ジュエリーのリフォームをさせていただいたんですよ ね、 そうそうそう、ね、ちょっと見えますかね、私あの陽子ちゃんにこれ作っていただいた、ね、素敵な、ね、デザイン、陽子ちゃん全部お任せで作っていただいてすごく気に入ってますし、はい、なんかね、つけるとね、安心するっていうのかな、パワーが湧くっていうかね、そんな大事な、はい、あの古い大事なジュエリーからお石を外させていただいて、それをこう合わせて一つのちょっとボリュームのあるキラキラしたお指輪に作らせていただいたんですけれども ね、 ね、あのそれを三井さんね、あの、はい、お嬢様にいずれは譲りたいって、ね、文字なんかも入れたりして、ね、譲りたいっておっしゃってましたよね、はい、でそういうことを考えると、はい、例えばね、人と人とのつながり、例えばお母様から娘さんへだったり、はい、お孫さんへだったりという、はい、そういう人のつながりっていうのをこう表すようなものでもあると思いませんか、はい、本当そうですね、うん、あとは例えば、うん、エンゲージリング、婚約指輪なんかもそうですよね、はいはい、思いを伝える、うん、まさにそうですね、私と僕と結婚してくださいっていうような思いを伝えるものだったり、はい、結婚指輪もお互いに、うん、なんていうのかな、病気の時もずっと長く一緒にいましょうっていう誓いの時にこう、はい、交換しますよね、そういった大事な意味がありますよね、はいはい、でそういった思いを感じる、つながりを感じるということが一つ、はい、それから、真ん中にね、はい、時計の、あの写真ありますけど、時をつなぐということもあると思うんです、はい、うん、過去、現在、未来、うん、昔の自分、今の自分、それからこれからどういうふうに歩んでいくのかっていうことをジュエリーに託して身につける、自分のイメージした、うん、なりたい自分をイメージしてジュエリーを身につけるっていうこともあるかなと思います、はい、それから地球とのつながり、はい、うん、地球っていうとね、ないと思うかもしれないんですけど、例えば宝石、それから貴金属、それからあとパールもそうですね、すべ、はい、て大地とか海とか地球の産物ですよね、はい、ですよね、はい、ですからそういった先ほどのダイヤの何億年っていうのもそうですし、うん、貝から生まれる貝の命を削って育まれるパールもそうですし、うん、そういった地球とのつながりを感じる素晴らしいものじゃないかなというふうに私は思います。確かにそうですね、でそれが実は自分の生き方とつながってるんですね、うん、はい、さっきね、私ピアスが、はい、
が私の勇気スイッチになりましたってお話をさせていただきました、はい、大事な人とのつながりを道代様感じるっていうふうにねおっしゃいましたよね、はいはい、で私も、実は母との思い出のジュエリーたくさんあって、うん、それを直して自分で身につけたりするんですけれども、うん、母は残念ながらもう十数年前に亡くなったんですが、うん、いつも私今日もそうですけれども、うん、何かある時にはね、はい、母の形見 の, ジュエリーをしているんですね、指輪にもダイヤが入っていたりとか、でそれが私にとってやっぱりこうお守りとして元気の源としてあります、はい、それからやっぱりこうつける人のその人らしさって表現できると思うんですよね、はい、私が、ジュエリーで表現したい自分らしさ、それから三代さんの、はい、自分らしさ、はい、そういった表現をぴったりの表現をしてくれるもの、はい、それがジュエリーだっていうふうに思っています。それからねやっぱりこう、はい、自信を持ってつけられると、うん、出かけていく場所も変わってくるんですよね。会う人が変わったり、はいはい、出かけていく場所が変わったり、そうすると、自分の世界が変わってくる、はい、タイトルでもう、はい、人生が変わるっていうふうにね、私、人生が輝く、毎日が変わってきますっていうふうに申し上げたのは、はい、そういうことなんですよね、はい、アクティブになったり、アクティブに、そうですね、アクティブになったり、それから、行動力の源になったり、はい、それからもう一つ大事なことは、はい、相手との空気感を作る、実はねおもてなしでもあるんです、はい、おもてなし、はい、日本の方ってね、例えばどこかにお呼ばれしてパーティーとかに呼ばれた時にちょっと地味に従う傾向があるんですけれども、はいはい、本来であれば、はい、呼ばれて何かに呼ばれてパーティーに呼ばれてそこに行く時って、はい、もう目いっぱいおしゃれをして綺麗にジュエリーをつけていくと、はい、呼んでくださった方ってあここに来るためにおしゃれしてくれたんだな、この洋服ジュエリー考えて、キラキラして来てくださったんだなっていうふうに必ず伝わるんです、はい、でそこの空気感を作ると、はい、やっぱりそれがおもてなしの表しでもあるんですよね、はいはい、ですのでね年を重ねてこそジュエリーって似合うものなので、はい、ぜひね年齢を重ねてもジュエリーっていうのをねぜひ楽しんでいただきたいなというふうに思っています。で、ね、こうやってね、はい、外見も素敵にしてくれるし内面もアップしてくれる素晴らしいものなんですけれども、はい、実はお客様に聞くとね、はい、皆さんこうおっしゃるんですね、どうやってジュエリーって選んだらいいんですかとか、自分に必要なジュエリーってもうなんだかよくわかんないんですとか、買ったはいいけど組み合わせがわからない、ね、すごいわかります。コーディネートの仕方がわからないって皆さんおっしゃるんですね、はい、しまっておきね、置いたままってあるなと思いますよね、はいはい、でね、それは私もよく聞かれて、どうやったらお客様に、うん、その選び方とか使い方とか組み合わせを分かりやすくお伝えできるのかなっていうのをここのところずっと、はい、ここ何年か考えてきています、うん、で思うのは、はい、実はねジュエリーってよくね、はい、もう私はセンスがないからとか、青山さんセンスがあるからっておっしゃる方いらっしゃるしゃるんですけど、はい、そうじゃないんですね。私ももともとジュエリーはそんなに得意じゃないところから、そんなことないと思う日々ねやっぱり見ながらお客様の素敵なコーディネートなんかを見ながら勉強させていただいたり、雑誌なんかを見ながら自分で鏡を見ながら、はい、いろいろあこうやったら素敵かも、うんうん、こうやったら綺麗に見えるっていうのの日々の積み重ねなんですね、はい、ですのでちょっとしたコツだったり、はい、ちょっとしたハウトゥーが分かると、はい、ジュエリーの組み合わせってとっても楽しくなって分かりやすいんですよね、はいはい、でちょっと簡単に分かる、はい、コツといいますかね、ぜひぜひポイントをお伝えをしたいと思います。今図が出てるんですけれども、ねまずポイントはその人らしさ、その人らしさ、はい、それから場所をわきまえていること、まあ、冠婚葬祭よっていうのもありますけれども、うん、その人らしくって場所をある程度わきまえていて、それから自分のなりたいイメージもそうなんですけれども、はい、プラスやっぱりね、似合うことって大事ですよね、はい、
その方のね、うん、その方にね、はい、でその方に似合うっていうのは、うん、あのやっぱりその似合う色を参考にしていただいたり、はい、バランス、あの身長と、うん、ご体格のバランスだったり、お顔の形だったりね、そういったバランスとコーディネートしやすいっていうこともあるので、うん、まずそれがあの似合うということを意識していただければと思います。これちょっとしたきっかけなので、はい、ご相談したいという方はね、はい、ぜひあのご連絡ください。そういったセミナーやコンサルティングも、うん、あのございますので、はい、プラスこ の、 あの右側に見えてるこのね、はい、ハートマークのこのストーリー、ストーリ ー、 はーい、うん、ストーリーっていうのは何かというと、うん、思いとかつながりとか、はい、先ほどあの言った、はい、例えば、うん、母からのジュエリーだったり、うん、それも私が記憶の中で母が若い頃をつけていたなとかね、はい、例えば自分の、婚約指輪だったらその時の、はい、その、もらった時の幸せな気持ちだったり、うん、それって本当に大きな熱いストーリーですよね、はい、うん、そういったストーリーが、はい、そのジュエリーにあると、うん、それがとてもその方にとってパーソナルなものになるんです。でたくさんジュエリーって持つ必要はなくて、はい、より自分のパーソナルなジュエリーを少しでもいいから、はい、それを組み合わせを楽しんでコーディネートを楽しんでつけることが、はい、まずジュエリーを楽しむコツです、はい、たくさんのジュエリーからよりこう少数精鋭にしていくというかな、はいはい、でそのためにあの私はあのすごく力を入れているのが、あのリフォームとか、はい、お直しっていうのをとても力を入れてご案内をしています、うん、こういう ね、 あのねコロナ禍でも多くの方がね、あのそのジュエリーを身につけて力になっているっていうことを私自身はねとても実感しているんですね。あの大変な時だからこそね、はい、あの自分のこうパワーになる、はい、あのジュエリーをね、はい、どこにも行かなくても自分のためにね、ぜひあのパワーアップジュエリーつけてもらいたいなというふうに思います。パワーアップジュエリーですね。なるほど、はい、そうです ね、 ねであの先ほどリフォームのに力を入れてご案内しているっていうことを申しましたけれども、はい、それはもうあのここ二十数年そうなんですが、あのやっぱり大事なものを引き継ぐ、お母様から引き継いだりおばあ様から引き継いだり受け継いでいくことってとっても大事で、はい、実はあの日本では着物の文化が長かったので、はい、ジュエリーの文化ってちょっとこうストップしている時代があるんですけれども、はい、海外などは、ピジュードファミーユっていう家族のジュエリーっていうとても素敵な言葉があって、はい、代々メンテナンスをしながら形を変えながら受け継いでいくっていうことが実は習慣化されているんです、でね、習慣、はい、もうそれがやっぱりこうあの、その家の習慣、はい、ロイヤルファミリーなんかはそのいい例ですけれども、ロイヤルファミリーだけではなくて、あの普通のご家庭もそのように受け継がれている素敵なジュエリーって実はあるんですね。であの多くの例えば歴史的なものだったり、それから伝統がそうであるように、はい、そのまんまの形で実は受け継いでいく必要は必ずしもなくて、はい、あの時代だったりそれから自分のライフスタイル、自分に似合う形に変えていくっていうことも実は大切なことなんですね。なぜかというと、しまいっぱなしでは意味がないからなんですよね。あのジュエリーってね、やっぱりこう身につけてこそ輝くもの、はい、うんうん、あのやっぱりそういった肌の上で感じるこそ力をやっぱりもらえるものだなっていうふうに私は思います。でね、ちょっとあの 2,3 ね、はい、どういうリフォームってじゃあどんなことなのっていうことをね、ちょっと、はい、あの教えてくださいね、はい、お見せしたいと思います。わ、はい、これね、実は私が、はい、自分で独立して店舗を構えて、はい、一番最初にフルオーダーでリフォームをさせていただいた、あのジュエリーなんですね。もうなので20年以上前かな。その当時60前後のお客様だったと思うんですけれども、はいはい、今でもあのもう80近くになってらっしゃいますが、はい、あの今でも大切なお客様です。で、ね、この左上にある古いリング3つお預かりしたんですが、これあのその方の若くして亡くなった妹様と、それからお母様を亡くなったお母様の形見のリング3つを
預かりまして、はい、でこれをペンダントに身につけられるように青山さん変えてくださいっていうご依頼をいただきました、でその時にデザイン画を何枚か描かせていただいて、はい、やっぱりまだスタートしたばっかりだったので、職人さんを探し、はい、素材の仕入れ先を探し、はい、工房を探してやっとやっと作り上げた、はい、私にとってももう本当に原点を思い出すジュエリーなんです。で今でもね、このジュエリーはとても身につけていただいていて、真ん中のエメラルドと綺麗ですもんね、でダイヤもね、それぞれこう四角いカットだったり、はい、細長いマーキースというちょっとこう、はい、細長いカットの、ダイヤだったり、細かい丸いメレダイヤだったりというのの組み合わせをして作り上げたものなんですね。うん、そういって今でもね、つけてもらってるって、何十年もねつけていただいてるって、とってもやっぱりね、嬉しいことですよね。ね、本当にその方にとってのお守りであり、守りであり、やっぱりね、まさにパワーであり、はい、うん、身につけると本当にお客様にもね、妹と母のことを思い出すんですって本当におっしゃっていただきます。いや素敵だわ、ありがとうございます。でね、これ次はね、はい、左下に見えているのが、これとっても素敵な翡翠のリング、はい、もうこれだけでもね、実はとても素晴らしいお品なんです。大きいですよね、大きいですよねすごい、はい、私が、はい、ジュエリーの仕事スタートしたからもうバブルの真っ只中だったので、はい、この手のジュエリー、はい、本当に素晴らしいジュエリーはたくさん世の中に出回っていました、はい、翡翠に取り巻きがね30ぐらいに取り巻いているのかな、とっても素敵なジュエリーなんですが、はい、同世代のお客様からご相談をいただいてね、このままじゃもう絶対使うことがないですっておっしゃるんです、まあ、確かに、指輪は素敵なんですよね、はい、だけれども、はい、お客様のライフスタイルには使う機会がないっておっしゃってそうだ、なんとか使えるようにしたいと、お母様からもらったもので、いいものはもう分かっているんです、はい、だけれどももう使う機会がないので使うようにしたいっていうことで、お直しをさせていただきました、2本のリングに最終的にさせていただいたんですけれども、メインの翡翠でちょっとこうオープンアームになっているデザイン、はい、腕をこう少し広げて、リメイクさせていただいた。でこのデザインって、私の、店舗の方ではとても人気であるデザイン、今私もちょっとしているのがね、はい、そのデザインの元になったものなんですけれども、大きいお石でも少し空間があるようなデザインにして、普段使いやすく、はい、お作りさせていただいたのと、あと下はダイヤの違うカットのものを組み合わせたエタニティリングになってます。これはもう毎日でも使えるようなね、普段使いのリングになっています。でいざという時には重ねてでもつけられるような、本当ですね、場合によっては左のような華やかなジュエリーを使う機会がもちろんある方もいらっしゃると思うんです、はい、だけれども、身につける方のライフスタイル、お好みに合わせて形を変えていくっていうことで、もうねすごく使いやすくなりましたとお客様にもね、母の思いをこれで受け継げますっていうふうにおっしゃっていただいてね、とてもねありがたいなっていうふうに思っています、はい、でねこれ最後のお写真なんですけど、私どもで、ね、一番多いジュエリーのリフォームの一つなんですが、はい、昔もらったエンゲージリングのリフォーム、はい、縦詰めのリングしまいっぱなしですっていう方結構いらっしゃると思います、いらっしゃるんですね、はいはい、でまず私第一段階でそのリングとりあえず出してみて、若い頃つけてないかもしれないんですけど、まずつけてみてくださいと、お買い物行く時でも、はい、ちょっとつけてみてくださいというと、意外と若い頃にし慣れなかったその輝き、見慣れなかった輝きが、はい、あ、自分の年だとこのくらいの輝き OK かもって実は思ったりするんですね、で、はい、そうやって思っていただいたその後に、実はお客様が、せっかくだったら自分のマリッチリングとエンゲージリングを合わせて、一つのちょっと華やかな、これから自分にとってね、これから何十年って生きていく、ちょっとおしゃれでもつけられるようなね、お友達に自慢できるような指輪にしたいということで、今ちょっと人気の少しスクエア気味に取り巻いたおしゃれな
なリングにさせていただきました。地金はもともとのお預かりの地金を使わせていた、はい、いただいて、はい、マリッチリングに入っていたちょっと小さなメレダイヤも取り巻きの一部にさせていただいてます。本当だ、うん、こうやってねやっぱりその身につける方のライフスタイルやお好みに合った、はい、あのデザインをねゆっくりご相談させていただきながら、あのご案内をさせていただいてます。であの先ほどね付け方とかがわからないっておっしゃる方にちょっと私あのできるだけわかりやすくお伝えしたいと思って、実はあの昨年日本で初めてのオンラインのジュエリー講座、これあの販売型のジュエリー講座で10分ぐらいの動画が12動画かな、あのセットになっているものなんですけれども、パソコンでもスマホでもいつでもどこでも見られる、どっからでも見られるようなあのジュエリーのどんな風に選んだらいいですよ、どういう風につけたらいいですよっていうものをアイテム別にもうギューッと凝縮して分かりやすくまとめたものなので、あのユーデミーという、はい、あの販売型 の、 あの、はい、オンラインの講座 の、 あのプラットフォームから、あの出しているジュエリー美人講座というものを作らせていただいたので、ご興味ある方いらしたらそれも見ていて、あの見てください、あのぜひ参考にしていただければと思います。コツとルールなんですね。そうなんです、コツとルールの組み合わせになっています。はい、それからあのやっぱりね、あのそうでなくてもあの店舗の方でぜひ相談したいっていう方は、まあ、あの気軽にあのお電話いただいてもいいですし、あの YouTube やインスタなどもやっております。それからあの一番お問い合わせしやすいのはもしかしたらあの LINE の公式アカウントの方から、うん、はい、あのお問い合わせをいただくとね、あの私の店舗の方の紹介の動画もあの入っていますし、あとあの実際こうトークであのこういうあの画像のやり取りなどもさせていただけるので、うん、こういうジュエリー持ってるんですけれども直してきますか、うん、とかもう私しか見ませんので、うん、ぜひ気軽にねメッセージ送っていただければなというふうに思います。はい、ぜひ皆さんね、本当あの陽子さんすごく熱心になってね、うん、あの一緒に考えてくださるんでね、ありがとうございます。眠っているジュエリーとか本当つけることによってね、さっき陽子さん の、 あのお話にもありましたけど、はい、その日のパワーになったりとかね。そうなんですよね、はい、最近はね、うん、こうやってオンラインであのご紹介させていただいたりすることも多いので、ええ、あの地方の方もね、うん、お問い合わせがたくさんあのいただいて、ありがたいことに、うんうん、あのズームなどを使ってでオンラインでお話をさせていただいたり、はい、あのご遠方からでもねご郵送で、はい、あのご相談もお受けできるのでね、うん、ぜひあの近くじゃないわっていうふうにがっかりなさらずに、うん、あのお問い合わせいただきたいなというふうに思います。はい、ぜひ皆さんもねあの、はい、ご相談してみてくださいね、はい、お気軽にご相談ください。はい、ありがとうございます。もう素敵なジュエリーハッピートーク、陽子さんいろいろたくさんありがとうございましたありがとうございます。はい、ではあの、はい、この後ですね、今素敵なお話をあのお聞きできた後はですね、皆様に、私どものちょっとスキンケアのねご案内をちょこっとだけさせていただきたいと思いますので、はい、ちょっとねその動画を一緒にご覧ください。まずお顔をあらかじめ濡らしておきます。乾燥したお肌に泡をのせるよりも湿ったお肌に泡をのせていただいた方が、摩擦が起きませんので、お顔を洗っていただく前はまずね顔全体を湿らせてください。手のひらに1センチほどの洗顔フォームを取ります。泡立てネットを使っていきます。泡立てネットに洗顔フォームを混ぜましたら、このように空気を含ませながらしっかり泡立てていきます。泡立てネットを使っていただきますと、ふわふわな生クリームのようなクッション泡ができます。このクッション泡を作ってこれをお肌にのせますと摩擦が防げます。泡をのせる順番は T ゾーンといって皮脂分泌の多いところからのせていきます。そして、両方の頬、顎と泡をのせていきます。全体に泡をのせましたら優しく撫でるように、手のひらがお顔に触れないで泡を転がすだけで洗っていただけます。どうしてかというと、この弾力がある泡によってお顔の肌と手のひらが全く触れないで泡を転がすだけで洗うことができます。この後泡を洗い流します。洗い流す時の温度、
注意点がございます。洗い流す時の温度は32度がベストです。どうしてかというと、私たちの肌には美肌菌といいまして、アレルギー物質、細菌、チリやホコリから守ってくれる菌がいるんです。この美肌菌はお風呂の温度38度とか40度とか心地よい温度だと火傷してしまうんですね。ですからお風呂よりもちょっと冷たい32度、ちょっと冷たいぬるま湯で流していただくと、この美肌菌が残ります。洗い流していただいた後はタオルでですね、ゴシゴシお肌を拭きしないで、優しくお肌をタオルで押さえるようにして水気を拭き取ってください。化粧水は500円玉を取っていただいて、このように、ハンドプレスといいまして、手のひら全体を使ってお顔を優しく押すようにしてなじませていきます。これを3回繰り返してください。500円玉の3度付けをやっていただきますと、お肌の調子って変わってきます。このベレは天然の香りなので、とても、癒されます。グレープフルーツとローズマリー、シトラスとハーブの香りで深呼吸するようにお顔になじませてみてください。香りもとっても心地いいです。クリームは手のひらに8ミリ玉の真珠粒1粒分を取ってください。化粧水と同じように手のひら全体に広げます。クリームは通常お顔に5点置き、両方の頬、おでこ、鼻先、顎先と置いてから、指でなじませていくと思うんですが、化粧水と同じように手のひら全体を使って優しくお顔を包むようになじませていただきたいです。クリームは一度付けなんですけれども、もし気になるところがあれば薬指の腹に少量を取っていただいて、指の腹を滑らせるようにして重ね付けをしてみてください。目尻ですとか、ほうれい線、それから、おでこ、気になるところがあれば、ね、ぜひ薬指の腹を使って滑らせるように重ね付けをしてみていただきますと、お肌悩みの解決の近道です。化粧水をたっぷりなじませていただきますとね、こんなにツヤツヤになります。モデルのカホさん、このお肌ですね、すっぴんです。何にも加工してません。一切加工なしです。化粧水をね、しっかり含ませてあげると、お肌が、毛目が整ってきますからね、ふっくらしますし、毛目が整うと透明感も出てきますから、さらに綺麗に見えますよね。ぜひ皆さんもベレを使ってカホさんのような素肌美人になりましょう。世界初高濃度食べる日焼け止め成分、ニュードロックス酸高配合化粧品ベレのご紹介です。晴れの日以外にも曇り空や屋内でも浴びてしまう紫外線、日々の予防を怠るとたるみやシミ、シワなど肌に重大な影響を及ぼすことも。そこでおすすめなのが、世界で初めて食べる日焼け止め成分ニュートロックス酸を高配合し商品化に成功した基礎化粧品ベレ。ニュートロックス酸は南スペインの強烈な紫外線で育ったローズマリーとシトラス 100% の天然植物から誕生。紫外線からお肌を守り、浴びてしまった紫外線をお肌の内側からケアしてくれる日傘のような成分。さらにボタニカルとオーガニックにこだわった8種類の選び抜かれた植物由来の高機能原料を配合。無香料、無着色、無鉱物油、パラベンフリーで安心と安全も追求。今回はベレ洗顔、ベレ化粧水、ベレクリームの3種類をご用意。 UV へのビフォーアフターケアやエイジングケアとして、これからの季節の必需品となること間違いなし。はい、皆様後半スタートいたします。私どもの、ね、スキンケア、ベレなんですけど、これ世界で初めてですね、食べる日焼け止め成分でニュートロックス酸っていうのがあるんですね。もうサプリでは非常に有名な成分なんですけれども、そのニュートロックス酸という成分を初めてスキンケアに、入れることができました。高配合することができました。洗顔フォームとそれから化粧水とね、クリーム
ミニマム3点セット、もう本当にこの3品で、お肌をねきっちりお手入れしていただけるっていう商品なんですけれども、実はね、陽子さんにもね私この商品をね試していただいたんですよね、はい、あの、はい、どうもありがとうございます。ぜひねちょっと感想をお聞かせいただければと思うんですけど、はい、まず洗顔フォームって陽子ちゃん、あの普段、はい、泡立てネットとかって使われてましたか？あの、はい、使えばいいということは分かっていながら、うん、ついついね、はい、めんどくさいもんね、うん、こうやってでもあの教えていただいて、はい、泡立てたらまあ、うん、膨らむ膨らむ、もうもこもこの本当そうですよね、うん、でそれをでこうあのしっかり洗うようにしています。 ありがとうございます、はい、あの今ね陽子さんもおっしゃってくれたんですけれども、あの 私たちの、ね、お肌にとってあの大敵って3つありましてね、3つの大敵がありまして、もちろん紫外線、そして2つ目が、摩擦、そしてもう一つ乾燥ですね。覚えてください、紫外線と摩擦と乾燥、お肌の大敵です。でそのねまず摩擦をしっかり防ぐためにもですね、洗う時の摩擦をしっかり防ぐためにも、モコモコのねクリームのような泡であの洗っていただくと、それこそ手とねお顔のあの肌が触れないでね転がすだけでね洗っていただけるんです。これどんないいことがあるかっていうと、まず摩擦が起きないし、それとあの洗い流した後のね、私たち実は美肌菌って、お肌の常在菌なんですけどね、美肌菌っているんですよ。バランスよくいてくれると、そのバランスによってはあのバランスが崩れちゃうとね、あのいろいろお肌に、悩みが出てきちゃうことも多々あるんですが、ちょうどバランスよくいてくれることによって、私たちチリやホコリとか、それからアレルギー物質とかね、そういったものからお肌を守ってくれてるんで、ぜひね柔らかくあの摩擦をかけないで美肌菌を守るためにもね、ぜひ優しく洗っていただきたいと思うんです。そしてあのね、陽子ちゃんにもお伝えした通り、洗い流していただく温度って、実は皆様に先ほど動画にもありました通り32度のね、ちょっとひんやりです。そうなんです、そうなんです、うん、お風呂がだいたい皆さん38から40度が多いと思うんだけど、お風呂の気持ちいい温度よりもかなり低いです。だからちょっとおっしゃる通り、そうヒヤッとするぐらいの温度で洗い流していただきたいのには理由がありましてね、先ほどの美肌菌がね、お風呂のような心地よい温度でもね、やけどしてなくなっちゃうんですね。だからちょっと冷たいあの32度にこだわっていただきたいなって思っているんですよ。でなんでね美肌菌うるさく言うかっていうとね、実は美肌菌ってあの一回損傷しちゃうとね、またね出てくるのにすごく時間かかってしまうんです。だからね大事にしていただきたいなっていうのがありましてね、あの洗う泡の質、それと温度にこだわっていただきたいのが理由なんですね、はい、はい。そして、洗っていただいた後、ちょっとねこの間あの陽子さんお話を伺った時、ちょっとお肌の乾燥が気になるっておっしゃってくれたんですけど、うん、はい、あの動画でもお伝えしている通り、実はねこの化粧水をね、私たち500円玉くらいを手に取っていただいて3度付けをおすすめしてます。500円玉の3度付けなんですけど、これは試してみて陽子さんいただけました？はい、はい、結構しっかりとね量を出して3回、うん、させていただくのもね、うん、しっとりもちもちになりました。で何より、はい、まずね香りが好き。あ、本当ですか？嬉しいです。自然由来 の、はい、こう人工的な香りじゃなくて自然由来の本当にもうね、はい、心地いい香りがまずね顔に広がって、はい、それで、うん、あーって癒されるのと、はい、やっぱり最初伺う前に、1回だけつけた時と教えていただいて、うん、それを3回繰り返した時だと、ね、はい、全然仕上がりが違ってね、はい、私はしっかり500円玉3回分やってます。ありがとうございます。よくね皆様にじゃあ500円玉をね3回だから1500円だね。朝晩3000円ねってよくねお客様にそんな冗談言われましたけれども、うん、やっぱりそういったね、なんて言うんでしょうね、適当にごめんなさいね、適当に使うと言いますか、量にこだわらずに使うよりもその量をしっかり意識していただいて、なじませる時にもハンドプレスって言いましてね、手のひら全体に伸ばしていただいて、お肌を優しく包むように押すようにしてなじませていただく、そのなじませ方をちょっと工夫といいますかね、うん、こだわってみていただくだけで、それを朝晩のお手入れでやっていただくだけで、本当にね
あの早い人だともう2週間を待たずしてね、お肌の調子がね変わってくるなっていう風におっしゃっていただいてます。それと先ほどね陽子さんおっしゃってくださったその香り、あのシトラスとね、これローズマリー、グレープフルーツとローズマリーの香りなんで、本当にあの人工的なね香りではないんでね、天然の、あの天然由来の香りでございますから、本当にあの心地よく、あの楽しみながら使っていただけると思います。これ実は男性の方にもおすすめです。男性って実はねひげ剃りされるじゃないですか、結構削っちゃ、角質のね表面削っちゃってるんで、結構男性の方ってね、あのお肌デリケートな方多いんですね。そのひげ剃りの後にもね、あのなじませていただくとお肌落ちすぎますから、試していただければと思います。はい、そして、このね化粧水をなじませていただいた後はこちらのクリームなんですけどね、はい、このクリームもね、あの先ほど動画にもありましたけれども、だいたい目安としましてはね、8ミリ玉ですね、パール1個分、はい、ちょうどパール1個分です。8ミリ玉を取っていただいて、あの伸ばしていただくんですけど、クリームって陽子さん普通お顔に5点置き、うん、されますよね。あのそうしてました、こう置いて、はいね、こうやってあの擦り込むっていう感じだったんですけど ね、あの両方の頬とね、はい、あのおでこ、鼻先、顎先とで5点に置いて、うん、でこう伸ばされるっていう、あのなじませ方もありなんですけど、うんうん、はい、私どもはぜひこのクリームも、8ミリ玉真実の1個ですね、うん、手のひらに取っていただいて、はい、全く化粧水と同じやり方で、うん、手のひら全体にねクリームを伸ばしていただいて、それを同じようにハンドプレスって言いましてね、手のひら全体で優しくお顔を包むようにしてなじませていただきたいんですね、はい、これもね、あの手のひらって手のひらアイロンって言いまして、適度な温度がありますから、お肌にすごく浸透していくのを感じていただけると思いますし、はい、それと感じました。あ、本当ですか、うん、あとは何て言うんでしょうね、よく私もねお客様とおしゃべりお話しするときにね、はい、1日2回くらいね、うん、自分のお肌とね会話する時間を取りましょうよと。それが例えばこう以前 の、 あの私もそうだったんですけど、忙しい時はね、はい、こうちゃちゃっとやってしまうと、うんうん、その時の自分のお肌のコンディションってわからないんですよ、うんうん、だけれども手のひら全体で自分のお肌をねこう優しくこう押さえてさ、あの、うん、ね、触ってみると、うん、ちょっとした変化も見逃さないんですよね。なんか今日ザラついてるなとか、入りがいいなとかね、なんかねちょっとさっきの陽子さんのパワーストーンじゃない、パワージュエリーの話じゃないですけど、お肌の調子がいいのが自分で感じ取れると、あ、よし今日頑張ろうっていう気になったりとかね、すごい夜でね、はい、頑張った自分になんか、あ、今日もありがとうっていうのもありますよね。そうですね、頑張った自分に癒しみたいなね、素敵素敵、そうですね、頑張った自分に、あ、今日もよく頑張ったねって、あ、ご褒美ね、手のぬくもりとね、こう、あ、よくやりましたっていう感じ、ね、確かに確かにそうですね。またなんかそんな気持ちで一日を終えられるといいですよね。なんかよく言われますもんね、ハッピーな気持ちで床につくと、そう思います、ね、なんかちゃちゃちゃっとつけるような、うん、あの肌のお手入れじゃなくて、うん、あの一日こうあの、うん、最後こう締めくくりのような、うん、儀式のような感じで、はい、っていうようなことは、うん、いいですよね、いいなと思います。なのでぜひね皆様も一日2回ね、うん、朝と晩あのご自身のお肌とね会話する時間をね持って楽しんでいただけたらいいなと思います。はい、そしてこのね番組鳥越アズーリ FM をねご覧になってくださってる皆様、あのフリーダイヤルの方にお電話いただけますと、50% オフで販売をさせていただいておりますのでね、ぜひ問い合わせも含めてこちら 0120-991-997、鳥越アズーリを見たよとぜひおっしゃってお電話いただければと思います。また私どものこの放送なんですけれども、2週間後にですね、番組のホームページにアーカイブされます。そのアーカイブでも大丈夫です。アーカイブを見たよっておっしゃっていただければですね、こちらの 50% オフのキャンペーンやらせていただいてますのでね、ぜひ皆様ベレでご自身のお肌とね向き合う時間を作っていただけたらと思います。はい、
でも本当にあのね、陽子さんも試してもらってね、その使い方のね、はい、あの大事さっていうのは本当に実感していただけたっていうのはすごく良、うんねうん、かったなと思っております、うん、せっかく の,、ねはい、あのそういったあの成分のいいものだったりっていうのも、うん、使い方をちょっと間違えるともったいないなって思うので、うんはいはい、あの本当そうなんですよね。ぜひね、あの、ま、本当ね、歯磨きと一緒で習慣だと思います、うん、もうね、何でもないあのちょっとしたことなんでね、先ほど陽子さんおっしゃった、はい、あのコツってありましたよ ね, ね、はい、ジュエリーもコツとルールっておっしゃってたんですけど、はい、あのハンドプレス手で押さえるっていうルール、それと、はい、まあ、あの500円玉を3回化粧品、化粧水だったらね500円玉を3度付けするっていうようなね、はい、あのルールみたいなものを最初はね、面倒くさいと思われるかもしれないんだけどあの慣れてしていただき、慣れてね、あのやっていただく、だんだん慣れていっていただけると思うんで、自分を大事にするということですものね。大事ですよね、うん、そうですね、自分をいたわる、うんはいね、ジュエリーでもそうですよ ね, すね、はい、あの楽し自分をね、こうモチベーションを上げてっていうところでね、うん、はい、はい、どうも陽子さん、今日はありがとうございました。本当にね、素敵なね、あの自分のためのジュエリー、そして、人とのつながりも感じられるジュエリー、そして、先ほどね陽子さんおっしゃってくださった自分を慈しむ時間を、取るっていうスキンケアもまさにそういったことですよね。そうですね、さあ皆様、あの今日のお話の中で何か一つでも、あ、これを聞けてラッキーなんていう風にね思っていただけたら嬉しいです。はい、陽子さん、今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。次回あの2週間後にまたお目にかかります。皆様良い一日をお過ごしください。ありがとうございます。さよなら。